おはようございます。マッキーです。釣り行こうとしたんですけど、昨夜の、雨でかなり増水してまして、ちょっと立つ場所がなくて断念してきました。というわけで、今日はですね、タックル紹介をしてくれっていう声が結構あるんで、前回というか結構前にやってるんですよ、一回、タックル紹介。YouTube を始めた頃かな。でもそういう声があるんで、ちょっと多少ね重複するかもしれませんけど、もう一回ちょっと、タックルを紹介しようと思います。でちょっと車から今全部ここに下ろしてきました。もうほぼほぼこんなに全部下ろすことなんて俺年に1回あるかないかなんですけど、ちょっと下ろしてきて、紹介していこうと思います。でちょっとね、1234567、8本あるんでサクサクいこうと思います。まずはスピニングで2本あります。ホーネットスティンガー、こっちが、642L、 こっちが、モデルチェンジした後ホーネットスティンガープラス 652ML です。でこれはね、こっちが L でこっちが ML なんですけど、あとリール紹介してませんでしたね。こっち、642L の方はレボ ALX2000SH がついてます。でこっちはレボロケットですね。はい。でこれはね、もう気分で使い分けちゃってます。実際やわいんで L の方がやわいこっちの方で、ミドストはこっちがしやすいかな。でもね、あとはね、ほんと気分でしか使い分けてないですね。こっちでジグヘッドワッキーやっちゃったりもするし、ネコリグやっちゃったりもするし、もう気分で。ミドスだけはこっちの方がやっぱりやりやすいかなっていう気はありますけど、それぐらいでしか考えてません。基本緩いんで。はい、次はスピニング終わり。よし。次いきます。ベイトフィネスロッド。これだけしか持ってません。ベイトフィネスはホーネットスティンガー 652ML、マイクロガイドですね。 MGS ベイトフィネス1、それとレボ LT。 もう前の旧型になっちゃいましたね。もうこれ発売当初からずっと使ってるリールなんで結構愛着があります。すぐね予約して買っちゃった。でこれも基本的には皆さんが思われるようなベイトフィネスの使い方しかしてません。スモラバー使ってみたりね、ネコリグしてみたり、ジグヘッドワッキーもこれでぶん投げてみたりと。だから1本でうろうろしたいという時はこれが一番便利ですよね。ハードプラグもちっちゃいものにすれば全部投げれるんで、そういうことで1本だけでうろうろしたいという時はこれを持っていくことが多いです。よし、次 M ロッドバスビート 2662M、 それとレボ IB ですね。これグリップ前回失敗したやつですよね。もう耐えられなくて剥ぎました。また違うやつをつけようと思います。でこれは M ロッドなんで、こういうスピナーベイトとかあとクランクとかが多いかな、巻くことが。それぐらいですかね。テキサスとかもやっちゃったりはしますけど、巻物全般でよく使うやつです。でもう1本 M ロッドがあります。よいしょ。唯一のアブじゃない人たちです。トリックスター 672M とダイワの、TDX105HL。 この前ね紹介したからみんな知ってると思います。3000円で買ったやつです。でこれが竿がこのトリックスターが5000円ぐらいで買ったやつで、8000円のセットでございます。でこれは結構ね最近お気に入りでよく使うんですけど、よくねテキサスリグで使ってることが多いですね。はい。
結構好きなセットです。次いきます。次 MH ロッド、これも2本あります。この2本になります。こっちがバスビート 2672MH と、レボエリート CB ですね。これがすごい多分動画では一番使ってるタックルだと思います。でこちら、ホーネットスティンガープラス、これも 672MH になります。それと、レボスキートリース SKT ですね。でこの2本なんですけど、これね若干違うんですよね。このホーネットスティンガープラスの方がすごい張りがあるんですよ。だから本当にラバージグだけとか、かけたい時、カンってかけたい釣りをしたい時ですよね。まあテキサスもそうでしょうし、でそういう時の、乗り方はすごいいいです。気持ちいいです。すごい先調子で張りもあるんで。ただし、なぜじゃあこっちのバスビート2の方がいつも出番が多いかというと、これはまあコストを下げたいっていうのもあるんでしょうけど、多分中弾性カーボンとか使ってるんですよ、おそらく。からこのホーネットスティンガープラスよりも、同じ表記としては MH なんですけど、かなりマイルドなんですよね。やわいっていうのとまたちょっと違うのかな。アクションの違いで言えばいいのかな。で硬いは硬いんですけど、ちょっと、同調子気味なのかな、こっちの方が。でこっちの方がなぜじゃあ出るかというと、スピナーベイトとかも巻きやすいし、ラバージグも MH なんでカーンってかけれるし、なんかこう応用が広いんですよね。なんかこう使いやすいんですよ。幅広く使えるんですよ、こっちの方が MH でも。だから同じ表記で、一応ね同じメーカーなんですけど、これねルアーウェイト範囲が違うんですよ。例えばこっちのホーネットスティンガープラスは8分の3オンスから1オンスってなってますよね。でこれはまあだいたい普通の MH ロッドはだいたいこんな感じだと思います。でもこのバスビート2の方は、4分の1オンスから1と2分の1オンスなんですよ。だからこっちの方が中弾性とか多分使ってるんで粘りがあるんでしょうね。だから、重いものまでも投げれる。だからこれ多分限界までずっと曲げていったら先に折れるのはこっちだと思います。このプラスの方。だからこっちの方が、全体的に幅広く使えるので、よく出番が多いっていうことです。だから多分一番魚もかけてるかもしれないです。こいつが一番のお気に入りです。よし、あと1本。はい、これヘビーロッドですね。ホーネットスティンガー、これ何だったかな、722H、 それと、レボ ALT になります。基本的に古いのしかないですね、旧型しかもう。でこれフロッグとかついてたりしますけど、フロッグもするんですけど、あとは濃いめのカバーを打ってみたりとか、そういうことですね。皆さんが使ってるような H の使い方だと思います。全く一緒と思いますよ。はい、というわけで今回8本サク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 と紹介しました。であとね、ここにねこういう、予備のスペアのリールっていうか、これはちょっといじったレボ SX なんですけど、あとは、レボ SC、 これ海外版ですね。 SC でちょっと前に紹介してたこのビナクルビジョンだったり、ピュリストフルガ、あとは、レボ LT、こういう風にね、スペアのリールを結構持ってて、ラインの太さを変えてることが多いです。僕は車に乗せてですね。でもうラインを変えるんじゃなくて、ちょっと太いのが欲しいと思ったらもうリールごとドカンと変えちゃうみたいな感じですね。
竿はもう8本以上乗せたくないので、それ以上はちょっと厳しいので、ちょっとリールをラインを変えといて車の中に常備しておくっていうスタイルが多いです。こんな感じですね。あとはここら辺アジングとかいろいろなんでいいです。はい、というわけで、とりあえずザクザクザクっと、マッキーさんのタックルなんと紹介してみました。多分ね、そんなね、人とね、特別なものは何も使ってないし、多分わりかしね、安い竿なんて安いものが結構多いんで、参考には多分ならないと思います。とりあえずタックルなんぞを紹介してみた次第にございます。というわけで今日はこの辺で終わろうと思います。マッキーでした。バイバイ。